香港チャンネル。東京都議の木下富美子さんがようやく世間の前に現しまして、はい、会見あれ見られました、香港さん。ああ、ちょっとだけね、うん、何か見たけど、申し訳ないけど、その何、いろんなことで、ネットで叩かれてとか言うてて、はい、ストレスとか、ストレスが溜まってとか、うん、で食事が喉を通れへんって、うん、はい、ビフォーアフター見たらそうでもないなとか思いながら服用かね、まあ、申し訳ないツイートさせてもだけど、はい、もうそれに関して、はいはい、いや、あんたが無免許運転したからやですよね、もう、うん、なんで世間のせいにすんねん。したから、いやいや、原因作ったん誰ですかと、うん、ちゃんとやってたら何もないや、うん、無免許で、ほんで5回ぐらいやろ、その5回と免停なってんの。そやろ、いろんなんですかもってて、うん、ほんまに襟を正してやれやっていう話だけや、うん、なんやったら俺らの方が真面目やぞ本当にね、ルール守ってね。そやで、ほんま。ほんでね、その辞職勧告って言ってもこれも法的拘束力ないっていう、うん、でリコールもできんってなんかね1年間はいはい、そうですよね、1年いやいや、もうこんなもんな、道交法違反で国が定めた法律無視してんねんから、うん、いやもうあんたやめなさいって言えやん。そうですよね、うん、でそれができへんとかな、うん、でこれな、議会がやめさせたら、うん、その議会の方が、住民よりか力持ってんのかとか、なるからっていうような、いやいや今回はそうやんけって、うん、議会がやめさせたらええやん、もうそれ、うん、ほんで出所進退はとか言うやん、はいはい、何を言うとんねん、アホって。小池さんもね、お前ケツ不感会みたいなこともね結構言われてたりとか。そうやで、しゃからそのどっから出馬したかっていうのもあるし、ほ、うん、ならなんか関係ないみたいな顔してるけど、うん、いやあんた応援も言っとるがな、うん、じゃあ結局な、もう知らぬ存ぜぬや、はい、あなた応援してたのに不倫してたからって言うて叩かれて、あんなやつはもう応援しないって言って、はい、いや どこで切んねん、ほんだ応援も行くなや、応援ってなんやねんね、うん、ほんでこのまま置いてたら年末のボーナス200万円で、その前の 給料はあれでしょ、なんか寄付したとか言うてるけども、その寄付も税金ですもんね、都民のね。そうやん、ほんだらな、税金引かれへんしな、うん、税金に税金、うん、ほんでこれを返すっていうのも、都議会に返すっていうのもなんかあかんねやろ、公職選挙法返納ができないと、うん、やから寄付って、いやいやもうそんなもん俺預かったるわなほんまですよね、お前どこや、板橋区やったっけ、板橋区ですね。だからもうむちゃくちゃでね、毎回、選挙の、演説とか辻立ちしてる時なんかでも、ね、免停中やったと思うよ、うん、選挙活動してる時、はいはい、自分が乗ってる原チャリがずっと映り込んでたはい、はい、うん、何を考えとんねんっていう話やねほんで車買って、あれなんか知らんけど報道を見たら、はい、信号で右折しようと思った時に、うんうん、行かれへんかったから、はいはい、後ろの車区役所を回し、はいはい、鳴らしたから、何やこらって思ってパックしたから、でドーン当たってでそのまま逃げて、で人身事故とかね、はいはい、その誰かをほんまにその殺めたりなかったから、うん、これまだ幸いやけど、うん、とんでもないで、いやでも言うても引き逃げというか当て逃げですもんね、そうそうそう、これ結構凶悪ですよ。そうやで、そんなんで、ほんでやめへんってまだ言うとんね、やめやめ、頑張ってやりなさいっていう声もって、あれへんよ、そんなもん自分で言うとんねん、ね、いやもうやめるしかないと思って、いやもうここまでね来たら、でこのままやめへんかったら、4年間やろ、はい、ほんなら何も入んのっちゅう話、8000万ぐらいってね、うん、言われて全部で、はい、そうやね、8000万弱ぐらい、うん、すごいで、すごいっすよ、4年で8000万って。そうやろ、ほんまに。ほんだら年収2000万、年収2000万、うん、で政党交付金みたいな、なんかちょっとねもらって、そうやろ、こんなもんはリコールもクソもなしに、こういうことしたらもうあかんっていうね、速やかに法律を変えて、うん、やった方がええと思う、ね、
あの、ほんで、次の選挙で落とすとか、言うてるやん、のんきかい。4年で、ね、またなあかんって言われて。そやで。お前ね、あの、その、自分らがもしか、そういうことに関わったらあかんから、あのそういう法律やねんやろ。ああ。自分らがなった場合。自分らの身を守るための。なるほどね。うん。そんなもん飽きませんから、即時。即時やめなさい。本当に。何がものが喉を通らない。ネットで叩かれた。原因作ったあんたや。そんなもん普通にやっとったら何もなれへんがな、あんなもん。ほんで、なんやねん。すぐ呼ばれたら出てこい。ほんま。そんなもんな、あの、区民のためとか、都民のためとか、いやいやいや、自分のためやないかい。怒るで。もう怒ってますよ。はい、すいません。なんで謝るのかね。早め。皆さん、チャンネル登録よろしくお願いします。そして、いいねを押していただければ、また私も励みになりますので、よろしくお願いします。香港からのお知らせでした。